皆さんこんにちは。ピラティスインストラクターの桜井純子です。この DVD はこれからピラティスを始める方が無理なく自宅で取り組めるように構成されています。1ヶ月間レベルアップしていけるようになっていますので、まずは基礎からしっかりと積み上げて1ヶ月間続けてみてください。足の付け根から右足が持ち上がります。そして元の位置に下ろします。反対側、外側にお腹の奥で骨盤をキープして股関節を動かして元の位置にコントロールして戻す。反対側、背骨も長く伸ばしたまま、そして元の位置に戻します。マットの一番後ろのラインを使って体をまっすぐに置いておきます。そこから両足をマットの斜め角に向かって持ってきて、上体をスーッと引き上げます。肘の位置は肩の真下に来るように、そして脇腹がこのように落ちずにしっかりと引き上げた状態に持っていきます。お腹の奥を使って状態を保ち続けます。反対側、まずは足を持ち上げて骨盤の位置を床と平行にキープ。その骨盤を保ったまま頭を持ち上げて両手で足を持ちます。